日本語で話すのが怖いっていう人多いと思います。で、みんな上手くなれば怖くなくなると思ってるかもしれません。でも僕の経験だと英語力がほとんどゼロの時も怖かったし、ある程度話せるようになってからも結局怖かったんですね。実際外国語を話す時の不安っていうのは上級者でも起こることが分かってます。つまり上手くなれば怖さがゼロになるっていうわけではないんですね。じゃあ話すのが怖いって何が原因だと思いますか？間違えたらどうしようって思う人は多いんですけど、僕は本当に怖いのは間違えることじゃないと思ってます。今日は僕自身の経験を振り返りながら、話すのが怖い本当の原因と、その怖さを小さくしていく考え方について話していきます。まず僕がフィリピンに英語を勉強しに行った時の話なんですけど、その時本当に英語力がほとんどゼロで、授業も全部英語なんですね。で、わからないところを英語で簡単に説明してくれるんですけど、先生がその説明をしてくれても僕はその説明もわからなくて、もう授業になってなかったんですね。沈黙の時間も気まずいし、毎日めちゃめちゃ怖かったです。そんな時に僕の考えが少し変わる出来事があって、最初のルームメイトがサウジアラビア人の子と日本人の子と台湾人の子だったんですけど、みんないい人だったんですけど、特にサウジアラビア人の子が本当にいい子で、僕が全然話せないのに毎日話しかけてくれたし、ご飯も一緒に食べようって言って食べてくれて、僕がうまく説明できなくても待ってくれるし、何が言いたいのか理解しようとしてくれたんですね。英語ができないからダメみたいな空気が全くなくて、本当に楽しく話してくれたんですけど、で、日本人のルームメイトの子もすごくて、その子は僕ぐらいの英語力しかなかったんですけど、本当に誰にでも話しかけるような子で、だから3人で話してる時とかは、ほとんど英語が話せないけど、怖がらずに話せるようになっていったんですね。本当に文法なんてめちゃくちゃだったし、通じないこともたくさんあったんですけど、でも怖くなかったんですね。で、もう一つ僕の中で話す怖さが減った出来事があって、それは学校の先生たちのおかげなんですけど、フィリピンの学校に行ってた時は、毎日同じ数人の先生たちと授業を受けて、で、長いと何ヶ月も同じ先生と過ごすんですね。で、一番最初に会った何人かの先生たちとは正直あんまり気が合わなくて、授業中にどっちも話す時間がないと気まずいし、何か話さなきゃっていつも緊張してたんですけど、でも自分に合う先生たちと授業をするようになってから、自分の気持ちが結構変わって、その先生たちの前では全然怖くなくてずっと話せたんですね。フィリピンで半年間英語の勉強した後にカナダに行ったんですけど、フィリピンよりだいぶ話せる状態で行ったんですけど、またそれから話すのが怖くなったんですね。それは何でかっていうと、小さな出来事なんですけど、カナダで書類を出しに行かないといけなくなって、そこの受付の人の英語が早くて聞き取れないことが多くて、それでかなり不機嫌な態度というか、忙しくて向こうも疲れてたんだとは思うんですけど、かなりイライラしてる感じで対応されたんですね。今となってはただそれだけって感じなんですけど、当時の僕は急に自信がなくなっちゃって、で、フィリピンにいた時よりもずっと喋れる状態でカナダに行ったのに、またその怖いっていう感覚が戻ってきたんですね。フィリピンでは怖くなくて、カナダではまた怖くなったって、で、この2つの違いって何だったんだろうって考えたんですけど、もちろん言語を話せる能力が上がれば、自分の言いたいことは伝えやすくなるし、不安も小さくなると思います。でも僕の場合怖さの原因っていうのはそこじゃなくて、フィリピンで授業を受けてた時は気の合う先生とほぼ毎日授業で話してて、で、自分のことを知ってくれてるから文法がぐちゃぐちゃでも言葉が出てこなくても僕のこと分かってくれてるから全然怖くなかったんですね。でも逆に怖かったのはさっきも言った通り受付の人とか初めて会う人、自分のことをまだ何も知らない相手で、どんな人でも最初に話す時はだいたい怖かったし、正直今もちょっと怖いことはあります。自分のことを分かってもらえるかどうかとか、自分の考えがちゃんと伝わるかどうか、そういう不安が
僕にはあったんだと思ってて、僕の場合一番大きかった不安っていうのが、この人は自分のことをちゃんと分かってくれるのかなっていうことだったんですね。実際に研究でも外国語を話す時の不安の中で特に大きいのが、他の人から否定的に評価されることへの不安だと分かってます。つまり間違えることが怖いんじゃなくて、間違えた自分がどう見られるかが怖い。本当の自分を分かってもらえないかもしれないっていう不安なんですね。外国語で話す時ってうまく伝えられないと、自分の能力が低く見られてるっていう感覚になるんですけど、自分の国の言語なら面白いことも言えるし、自分の考えもちゃんと伝えられますよね。でも外国語だとそれができないから、この差がこういう不安を生むんですね。で、もう一つこの話に似てる経験があって、フィリピンにいた時に彼女ができたんですけど、彼女は英語の先生だったので、英語がペラペラで、本当に自分の国の言語のように英語を使えたんですね。で、僕は思ったように話せない状態で、もちろん彼女だから怖いとかは全くなかったんですけど、でも本当の自分を見せられなくて、日本語ならちょっと面白いこと言えたりとか、深く説明できる場面でも、英語だとうまく話すことができなくて、本当の自分を見せれないことにすごいイライラしてたんですね。実際うまく伝わらなくて喧嘩になったこととかもあったんですけど、でこれ後から気づいたんですけど、この怖さとかイライラっていうのは別の感情に見えるけど、僕の感覚だと同じ自分を伝えられないっていう不安からこの感情が来てるんだなって思ったんですね。今思うと話すことの怖さを大きくしていた他の原因もあって、それが完璧主義です。僕は完璧主義なとこがすごいあって、フィリピンに行った時も何も話せない状態なのに、間違えたらどうしようとか、変な受け取られ方をしたらどうしようってずっと気にしてたんですね。で、今思ったら、何も話せないのに完璧主義って、それはすごい危ない状態だったと思ってて、そんな状態じゃ一生話せるわけないですよね。でも当時はそれでいいと思ってたし、完璧主義っていうのを話さない言い訳にしてたなって今となっては思います。で、研究でも完璧主義が外国語の不安を悪化させるっていうことが分かってて、完璧主義の人は完璧に話せるか、それか失敗かっていう極端な考えをしやすいそうで、ちょっとした文法ミスとかも失敗って感じてしまうんですね。話してる最中も伝えることよりも自分の間違いに意識が向いてしまって、そうなると言葉を思い出すための余裕がなくなって余計に話せなくなります。だから完璧を求めるほど逆に話せなくなるってことです。あとたまに日本の英語学習系の YouTube のコメント欄とかで、この発音が違うとか、ここの文法が間違ってるって他人のミスを指摘するコメントがあって、実際にフィリピンの学校でも他人のミスとか発音のミスばっかり指摘する人がいて、でも僕はそういう人が実際に話せるようになってるのっていうのを見たことがなくて、もちろん本当に教えてあげようって思ってるならまだいいと思うんですけど、でも自分より言語のレベルの低い人とか、そういう人のミスを指摘して気持ちよくなってるだけの人って、自分では行動に移してない人が本当に多くて、そういう人ほど完璧主義で実際には話せないっていうパターンが多い気がします。実際僕もそういう時期あって、英語がちょっとわかるようになってきた頃に、日本人が英語を話してる動画を見て、間違い探しばっかりしてたこともあったんですね。でもそれをやってるうちに、どんどん自分が完璧主義にまたなっていって、自分もミスできないっていう感覚になってったんですね。他人のことが気になる人っていうのは、自分のことも気になるし、だから結果的に自分を苦しめてるんですね。じゃあ実際に怖さを減らすにはどうしたらいいのかっていうと、僕が実際に経験して一番大事だと思ったのは、結局はとにかく話すことです。話すのが怖いって言ってる人に聞きたいんですけど、実際に話してますか？話す前から諦めてる人って結構多いと思ってて、でも話せないのは当たり前で、自分の言語じゃないから普通のことなんですよ。完璧になったらとか、もうちょっとしたらって言い訳をずっと重ねてる人は本当に多いと思ってて、
いろんな都合のいい言い訳を自分の中で決めて、この単語帳を覚えたらとか、この文法書がわかるようになったらとか、この YouTube の動画がわかるようになったらとかって言い訳を作ってやってる人っていうのは、それって結局話さない理由を作ってるだけで、完璧な状態がやってくることっていうのはないと思ってください。カナダに行く前に外国人と話す機会のあるお仕事をしてたんですけど、職場に僕と同じでカナダに行く予定の子がいて、文法の知識も単語の知識も多分僕よりもあったんですけど、外国人のお客さんが来た時に僕とか他の人にいつも代わってもらってたりしてたんですね、その子が。もちろん怖いのはわかるんですけど、でもカナダに行ったら外国人の人しかいないわけで、全ての場所で英語を使わないといけないんですよ。どこかで勇気を出さないといけないわけですね。で、実際に話して傷つくこともあるかもしれないし、僕も傷ついたことあったんですけど、でも話してみたら思ったより怖くないことが多いし、そうやって少しずつ慣れていくことっていうのが僕は一番大事だと思います。怖いから話さないでいるとますます怖くなっていくし、逆に少しずつ話していくことで僕はだんだん怖さにも慣れてきたんですね。で、もう一つ自分の中で大きかった出来事が、自分のことを分かってくれる人ができたことですね。日本語を勉強してるみんななら、まずは安心して話せる日本人を一人見つけてみてください。最初から全員とうまく話そうとしなくていいんで、まずは一人探してみてください。そういう人ができると、完璧な文法じゃなくても伝わるし、なんとかなるんだなっていう感覚が生まれてくるんですね。もちろん日本に来れるなら、日本に来るのが一番早いんですけど、でも今ネットがあるので、家にいても友達はできるし、言語交換アプリとかで友達を作るとか、いろんな方法があると思います。自分のことを分かってくれるとか受け入れてくれる人がいるっていう経験では、僕の中ではすごく大きかった出来事で、そういう経験があるとないのでは全然違うと思います。カナダで話すのが怖くなった時もフィリピンでの経験があったから、完全に心が折れるとかはなかったんですね。で、こういう経験の積み重ねっていうのが自分の中では大きかったんだと思います。で、僕は今も話すのが怖いっていう場面は完全にゼロじゃなくて、ちょっと怖いなって思う場面はあるんですけど、でも昔よりは本当に減ってて、で、フィリピンに行く前もカナダに行く前も、この YouTube チャンネルを始める前とかも全部怖かったんですけど、YouTube とかは本当に誰も見てくれなかったらどうしようとか、動画を作った時間が無駄になったらどうしようとか、友達にバレたら恥ずかしいなとか、そんなことばっかり考えてたんですけど、でも実際に動いてみたら、フィリピンもカナダも本当にいろいろあったんですけど、楽しかったし、本当に行ってよかったし、で、YouTube も今3000人近い人が登録して聞いてくれるようになったんですね。で、ちょっとでも自分の話を聞きたいとか思ってくれる人がいるんだなって思うと、それが自信になっていって、全部怖かったんですけど、動いてみたらなんか意外となんとかなったし、それの繰り返しだったんですね。で、もし僕がフィリピンにもカナダにも行かなかったら、今でも英語を話さない言い訳ばっかり考えて、多分英語を一切話してなかったと思います。で、文法とか単語の知識だけ増えていって、実際には全く話せないままだったと思います。で、あと気づいたのは、怖さをゼロにしてから話すじゃなくて、怖いまま話すっていうこともできるんですね。フィリピンに行ったりカナダに行ったりして、嫌な経験とか気まずい経験も本当にいっぱいあったけど、そうやって喋っていくことで、どんどん怖さには慣れていくんですね。で、怖さがなくなることは、もしかしたら僕はないのかもしれないけど、慣れていくっていう感覚が大きくて、で、YouTube もまだそんなに投稿数は多くないんですけど、最初の方は本当に投稿するたびに怖くて、でも続けてたら怖さが少なくなって慣れていったんですね。職場とかも最初はわからないことばっかりでしんどいことがあっても続けてたら慣れていきますよね。それと同じだと思います。これは英語の勉強でも仕事でも一緒で、続けてる限り今より悪くなることはないと思ってて、
会社に入りたての時とかより1年後の方が仕事ができないっていうことはまずないですよね。だから僕は今日が一番できない自分だと思って英語する時とかいろんなことする時とかにそうやって考えてるんですけど、続けることで必ず自分のレベルは上がっていくって思うと、なんか頑張ろうって思えるんですね。動いてみないとわからないことってすごい多いし、同じ場所にずっといることが一番自分を苦しめてると思うし、それに気づいてない人が結構多いと思ってて、だから怖くても大丈夫なので、まず一歩踏み出して話してみてほしいです。はい、じゃあチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。